はい、こんにちは、のぶです。では409日目ネックロールやっていきたいと思います。チャレンジ連続、15回、今日の目標は13回です。昨日の動画見て思ったのは、やっぱなんか手がやっぱりかっこ悪いっていうのと、あとあんまりなんつうのかな、なんか上下の動きはあるけど左右の動きがなんか少ない感じがしています。左右の動きが、やっぱりちょっとあった方がいいかなって思いました。ということで、ちょっと その手の動きと、肩からのリリース、ちょっとあの力入りすぎてるのかなと思って、ちょっと軽く力を、いい意味で抜いてやってみようかなと思います。では行きます。じゃあ頑張ろう。ちょっと待って。